ちらのサザエの方はですね、この蓋を下にして焼きます、はい、最初からこう上向きません、はい、下を向けて焼いていきますね。しばらくしてあの蓋を落としますので、それからこう上向けます、はい、最初から焼きました。そういうこと、飛び出してしまう。あ、焼き方は何や、はい、ちょっとそうした方が安全です。ハマグリです、はい、こちらのハマグリ2枚貝ですね、もう焼けましたらポンと蓋が開きますので、開いた時に食べていただいても大丈夫なんですが、ちょっと生っぽいのは苦手という方もいらっしゃいますので、そういう場合はこう2枚貝どっちかに身がございますので、はい、身側の方を下にして、はい、10秒20秒ぐらいでも大丈夫ですから、はい、焼いてください。こちらのお客様、これアワビです。夢に中一っていうアワビになります。はい、生きてますよ。はい、動きます。はい、でもアワビはこのままの状態で最後まで焼いてください。伊勢海老になります。伊勢海老の方もですね、あら、容器がいいです。伊勢海老も殻を下にして焼いてください。ただこれも生きてます。はい、こうひっくり返したりなさなくて、このままの状態で最後まで焼いてください。まだ生きてますよ。生きてるわ。はい。こちらヒオギガイの方も乗せます。で、この周りこのふわふわっとしたのが紐のようなものがありますので、これが真ん中の方にぎゅーっと集まってきます。で、やっぱ暑いですから貝も逃げたいので、今度は上の貝殻の方に身がポンと移ります。そうなりましたらひっくり返して、身がある方を焼いてください。はい。やっぱり 2,3 分は焼いてくださいね。で、あの貝のお汁がね、時々こうパチッと跳ねる場合もいうふうにして焼いてください。サザエ中から煮汁が沸いてきますね。ぐつぐつと沸きまして、2、3分はやっぱり焼いてください。こちらです。はい、跳ねてきたわ。で、こちらの貝の周り熱いですからね、このトングでお皿の方に取り分けてください。で、こちらポン酢が入っております。このまま食べても塩味で美味しいんですけど、ポン酢をかければちょっとあっさりです。